あ、リカちゃんとプリキュアの皆さん、こんにちは。こんにちは。でも、どなたですか？なんだか怪しいおじさんがやってきたよ。ですね、さっきからちょっと体の調子が悪くって、どなたか私の口の中を見てくれませんか？モフよ。見てあげるモフ。さあ、お口を開けて。どれどれ？おじさんの口の中から、蛇が出てきたモフ。それ、さっき食べた蛇ですね。とーっても長い蛇さんモフ。うわぁ、おじさんこんなの食べてたモフ？はい、そうです。蛇大好きなんで。蛇を吐き出したけど、なんだかまだまだ具合が悪いなぁ。なんかまだまだお腹の方にあるみたいです。じゃあ今度は私が見てあげる。どれどれ。おじさんの口から雲が出てきた。しかもいろんな色の雲がたくさん。おじさん雲も食べちゃったの？はい、雲も好きなんですよ。あれ味が美味しいんですよね。まだちょっと具合が悪いです。誰か見てくれませんか？今度は私が見てあげる。どれどれ。お願いします。大変。おじさんの口の中から2匹のカエルが出てきたよ。どうしてカエルなんて食べちゃったの？カエル美味しいんですよ。でも、生のまま食べたのがいけなかったですかね。今度は焼いてから食べましょうね。おじさんってば、変なものをいろいろ食べすぎだよ。そういえばおじさんの口って、歯が全くないのに、どうやって食べてるの？それはですね、実は、私の口の中に歯がいっぱい入ってるんです。これでいろんなものを食べてるんですよ。例えばこの歯で皆さんの髪の毛ですとか、パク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 。髪の毛おいしい。あとは皆さんのお洋服もパクパク。あなたは体が大きいので体ごとパクパクむしゃむしゃ。上着おいしい。次は T シャツとスカートをパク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 。むしゃむしゃ。おいしいお洋服でした。そちらのプリキュアさんたちのお洋服も。あれれ？わー、キュアミラクルもキュアマジカルも食べられちゃったモフ。モフルンさんのお洋服はちょっとリボンが多すぎなので食べにくそうなのでやめておきました。皆さんのお洋服と髪とっても美味しかったです。さっき食べたもの全部吐き出しちゃったからお洋服でお腹がいっぱいになりました。ありがとうございます。よーし、体も良くなったし帰るとしますね。じ
じゃありがとうございました。さようなら。パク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 。おじさん行っちゃった。変なおじさんだったね。お洋服なくなっちゃったから、とりあえず、ヘビさんのお洋服で、こうにコーディネートして隠してと、カエルさんで隠して、クモさんで足を暖かくしようと。変なおじさんに、髪も服も食べられちゃった。洋服食べちゃうなんて本当に変なおじさん。みんなも変なおじさんには気をつけてね。ヘビやクモ、カエルやへんてこな歯が出てきちゃうかもしれないから、変なおじさんに会ったら話しかけたりついていったりしちゃ絶対にダメだよ。気をつけてね。でもこのカエルのお洋服はこれはこれで可愛いかも。ASOBOOMではまだまだ面白い動画をたくさん用意してるので、動画の右上にあるこのアイマークを押してASOBOOMの他の動画もたくさん見てね。このアイマークを押してね。毎日楽しい動画をたくさん見たい人は、このチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押して、チャンネル登録をして、ASOBOOMの楽しい動画を毎日見ちゃおう。みんなの気に入る動画がきっと見つかるよ。毎日楽しいASOBOOMをぜひ見てね。これからもASOBOOMをよろしくね。